はい、じゃあ今日はちょっと紹介です。この間刺し子でステンシがちょっと塗ってるやつを見せてたんですけど、これですね、実際の商品がこれになります。このハンガリーチューリップ社から出てるハンガリーですね。国はルーマニアじゃなくてハンガリーでした。ハンガリーですね。こういうとこでキットにもセットになってるんですよ。糸と針と、なんだっけな、生地付近ね。これで今塗ってるのを、店主が塗ってるのをこの間アップしたやつなんですけど、実際のはこういう感じでパッケージになってます。だからちょっと上級者で刺し方が難しいって話はしてたんですけど、難しいは難しいんですけど、セットになってますっていうことですね。とこれは布巾なんですけど、実際このイーラー処首、これも1分動画でちょっと見せたんですけど、これは今開催しているトランシルバニア素敵な刺繍展のナキさんの作った作品の一部ですね。わかりますかね？このちょっと立体感がありますよね。これバックなんですけど、これね、青もあるんですよ。ほら。すごいですよね。これ塗ってるんですよ。すごくないですか？ちょっと近くてわかりません？ねえ。ほら、赤と青。こういうのが、なんかちょっと店主喋ります？じゃあ、なんか説明がなんかあれば。これイーラー処そう首っていいんそう、ですよイね。ラー処首のこの図案を刺し子にしたっていうのががさっきのこの、これなんですね。これになります。実際はまあ刺し子というのは本当はこっちが本当っていうか、なんあ、かそう、本当。イーラー処首の本物はこっちってことですね。それを刺し子にしたのがさっきのパッケージになりますね。すごい。このバッグもいいですね。なんかいろいろ。しっかりいろいろ入りますね。結構イーラー処首ははい。時間かかります、時間かか刺るすんですのね。に。ああ。じゃあこれなかなか大変ですね。大変です。この間言ってましたもんね。僕がやったら、あ、こっちの話か。こっちの話ですね。僕がやったらもう90日はかかるでしょうと。店主が今これ刺してる。また刺したのも完成したら見せますかね。はい。じゃあ見せるそうです。これ今開催中なので、ぜひ、他にもいろいろあるので、ぜひお店に見に来てください。おはい。よ願いしまろす。しくお願いします。